皆さんと一緒にインスタライブなりたい自分の見つけさんだよ。そうか、素晴らしい。この道しかないって思わなくていいんだっていう風になんか勇気もらいました。俺の前で大泣きしたんだよ。竹原ぶりでございます。はい、お願いします。はい、僕実はほら目的は結婚式場に来る予定だったんで、ちょっと高級な感じでね。いいですね。先ほどのが5階、そして今が4階。今から場所を少しずつ移動するんで、ちょっとお付き合いください。今こう結婚式場になってるんですけど、僕の趣味でバーカウンターがございます。え、すげえ。すげえ。あー、バーテンダーさん。ホテルマンで勉強をすることができたりするんで、まあ、そんな。すごい、初めて見ました。で今からちょっともうちょっとすごいの見せてあげるよ。え、すごい。綺麗。行きたい。すげえ。どうでしょう。え、ガチじゃないですか。どうですよ、ガチですよ。すごい、キラキラしてるもんだって。そうなんですよ。なんとですよ。はい、こちらどうぞ。ほら。うわあ。かわいい。うわあ。え、何着ぐらいあるんですか。30ぐらいあります。向こうにはちょっとこう本当にいわゆる。うわぁ、かわいい。お花ついてるわよ。まあ、こんな感じで式場みたいになってる、はい、完全に結婚式場みたいになってるんですよ。今日は、まあ、この部屋から皆さんと一緒にインスタライブなりたい自分の見つけさんだよ。そうか、素晴らしい。まあ、結構美容はですね、ブライダルとコラボレーションして事業をやったりとかもするし、まあ、例えばさっき、ね、ご紹介したエアライン、まあ、あれも結構これ髪の毛セットしたりするのちょっと特殊だったりするんで、うん、そういうのをこうやってあげたりとか、まあ、いろんなところでこうコラボして授業やるんですよ。まあ、そんなのもあって同じ棟にね勉強する施設があるっていうね、ちょっと麻生ならではな感じかなって思ったんで、ご紹介していただきました。本当あの前にも言ったけど、あの最初に会った時の印象よく覚えてるよ。心ちゃんは心ちゃんでね、いろんな思い出があってさ、俺カレンちゃんの誕生日の時にオープンキャンパスやった時 もうその前の時から俺がほら誕生日にサプライズやろうと思ってんだっていうのだけをポロッと実は心ちゃんに言ってたんですよ。したらもう、はい、私絶対来たいって言っててね。そう、絶対呼んでくださいって言いました。そう、誰に言ってないよ俺、本当に心ちゃんとその話してたんだよね、うん、そしたらいや私絶対来たいですって言って、いやもう来てよって言ってたんだけど、1日だったら来れるみたいな連絡が事務所側から回ってきて、心が来たいって言ってるんでって、そしたらあもう俺も約束したし、じゃあね1日だけでもいいから来てよって言って来てもらったのよ。ありがとうございます。そう、絶対カレンの誕生日だけは当日祝わせてください。何それ好き。めっちゃ嫌です。しかも私そのサプライズの時に南先生が呼び出してくださって、そのサプライズの準備の間で、今心がさ看護の方のイメージキャラクターやってるじゃない、うんうんうん、それ心ちゃんがこれから看護のイメージキャラクターになるんだっていう話を聞かされて、うん、心ちゃんには内緒だよって話をされてたの、うん、そうなんですか、いいんですか、そんな心より先に聞いちゃってとかって言って入っちゃったら、あのサプライズで、そうサプライズサプライズだったんですよ。いやー嬉しい、なんだそれ。お互いサプライズしたんだからありがとうございます。なんかあとはね、まあ、今年ほら夏にキャラバン一緒に行ったじゃん。心ちゃんがさ、まあ、大学の勉強のこともあってさ、あんまりほら来れる人来れない日が何回か分かる人じゃんか、はい、しました。こんなこと言っちゃいけないんだけど、心ちゃん俺の前で大泣きしたんだよ帰りたくないっつってライブやりたいでしょって言って、で、あれの南先生に励ましてもらったのに、帰り際カレンとハグしたらまた大号泣し、ライブしたくない、一生の別れみたいなそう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 、なんなら3日後くらいに心もう一回参加するのに大号泣して、あでもなんかすごいこう気持ちがだから伝わったよ。まあ、ちょっと、はい、恋愛相談来てるよ。元からの連絡先は消した方がいいですかって質問が来てます。別に消さなくてもいいんじゃないかと思いますし、別れ方にもよると思いますけど、私は次に好きな人ができたりして、その相手が気にしちゃうような連絡の取り方なんだったら消します。なるほど。嫌な別れ方をしたらもちろん消しますし私は
最初の目はでも大体なんか仲良く別れるパターンが多いので、まあ友達としてだったら残しておきますけど、次の人が嫌だったら消してあげればいいんじゃないですかっていう、うん、次の人の意見はちゃんと尊重してあげないと。っていうか元カノとか元カレとかそういうの気にするタイプって聞いて、気にするって言ったら連絡先持ってる持ってない別に言うことなく消します。とか向こうから言われたらとか、うん、え、そういうの嫉妬しちゃうからさ、消して。消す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 ってなります。なりますね。なんでですか？いやいや、俺はすごい気にしちゃうから消してって言われたら、多分無理って言う。もうそういうこと言われる時点で嫌だ。物心ついた時から LINE で成長してきてる。そうだよな、ね。すぐに消せちゃうしね。抵抗がないっていうか。だって、そうだ、彼氏とかできたとしても電話番号とか知らんもんね。いや、そうじゃね。これは多分相手が嫌だって思って言うんだったら、まあ、消してあげたらいいんじゃないと俺は思うけど、俺のは極端な例さ。いやでもそういう方もいらっしゃると思います、当然。これは俺に対する質問かもしれないな。美容学生になるまでにやっといた方がいいことありますか？僕からアドバイスがあるとすれば、美容のね、免許は別に来てからでも全然間に合うけど、今のうちにやっといてほしいのは、意外とね、洋服、ファッション誌いっぱい見ときな。まあ、インスタでもいいんだけど、やっぱ雑誌結構やっぱ良くて、紙でね、残して、自分で好きな洋服とか、髪型とか、メイクとか、そういうのをこう、トータルで見るような、ね、好きなモデルさんのなんかスタイルとか、それを気にするようになると、ね、ヘアメイクさん誰やってんだろうなとかさ、うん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 、気になる、ね、確かに、自分が気になる人はいつもこの人がやってんなみたいなのが気になってくるんで、うん、そんなのはいいんじゃないかなと思うけどね。今受験生、今受験生です、今絶対に夢を決めないといけないですかって質問が来てるんだよね。別に今じゃなくてもいいと思いますけどね、まあ、そうだな。とりあえずじゃあ大学進んでみようと思って進んだ先で何かやりたいことが見つかるかもしれないし、全然大学に行かなくてもできるようなお仕事に就くかもしれないし、みんなそれぞれだよね、うん、決めつけが一番良くないですか、うん、夢があるも悪いもいるも悪いもないです。いや本当そうだよ、ぜひ覚えておいてほしいんですけど、僕いつも言うんですけど、なりたい仕事とかなりたい自分っていう時にね、一番最初に考えなきゃいけないのは、どういう大人になりたいか、さっきも言ったけど、うん、自分はどういう大人になりたいんだ、そこをまず考えることが後々自分のやるべきことが見えてくるんで、例えば尊敬するお父さんお母さんがね、尊敬できたりとか、誰でもいいじゃないですか、なんか尊敬する人がいるとかって言って、そういう人があんな人になるためにはどうしたらいいんだろうとか、自分は大人になった時こういう大人でありたいなとか、そういうことを考えるようになると、めちゃくちゃなんかいろんなことが見えてくるんじゃないかなと思うので、うん、保育学校に行ったけど今全然違う人です。そうだよね、ゆうちゃん。でもそれもそれでその選択がすっごい私はかっこいいなって思って、うん、変わるんだっていう時に DM で、ね、メッセージくださって、それ見てすごい私もなんか励みになったし、うん、この道しかないって思わなくていいんだっていう風になんか勇気もらいました。いつでもいろんなところに転身できるんだ、やる気を出せば何でもなれるんだなと思ったし、かっこいい、本当にかっこいい。優柔不断すぎて今3回ぐらい変わりましたいいよ、やりたいことがたくさんあるのもいいことだし、うん、みんなそれぞれ、もう本当いつも俺言うけど、夢なんか変わったって別に何も恥ずかしくないし、うん、中途半端で全部終わるみたいなだけは本当やめてほしい、うん、ある程度やってほしいね。一生懸命でも3年とか言うけど、一生懸命やって違ったら、あ、もっと違うのができたでも全然いいじゃん。かじるだけかじって、ちょっとやっぱ違うかもみたいな感じでやってると、キリがないんだね。麻生さんのおかげで世界が広がって、やりたいことが見つかりました。南先生、たくさん相談乗ってくれてありがとうございます。先に行こう。今から麻生さんに向けて頑張ります。どこでしょう、ね、美容入るんですか、フェイク？美容で。美容でやば。実してもらえるかもしれないんだよ。すごい。だって今1年生、4月に入学した1年生が、昨日施術してくれた。しかもガチうまかった。ガチ。すごいっすね、麻生さん。しかもなんかこの間ね、それこそ小宮くんに、リアルでガチうまいって言われたよね。そう、とある美容室よりうまいとこっていうのを言い出して、シャンプー受けた3人、ゆうかちゃん以外全員受けたんだけど、うん、全員爆睡。え、すごい、シャンプー受けてるって気持ちよかった。え、本当に授業の中で友達と交換してやるくらいで、学校外の人やるの初めてでとかって言ってて、なのにうちらも爆睡。もう心ちゃん、あれだよ、次来た時はもう間違いなくやるうちです。すごい。確かにちょっと寂しい気持ちはあったよ、うんうん、2年生いないなとか、ね、寂しい気持ちあったけど、1年生の技術をこう目にしてもう何も出なくなった言葉でさ、そう思うと心たちはもうさ3回生分ぐらい変わってるってことで、結構だから代替わりして生きてるってこと。すごい感慨深かったもん、うん、この間のね、ハートビューティーコレクションでさ、なんかちょっとうるっとくるっていうのを
俺もなんかわかるよ。ずーっと見てきてるからね。本当にみんな仲良くなったりとかさ、っていうのがあって、ね、いやいや、本当ありがたいですね。ありがたいよね。最後はいつもより俺南ポーズで終わるからな。はい、じゃあまたね。バイバイ。バイバイ。